悪魔の王子ベルゼブブ、よう言ってみろ。この夏、最強最悪の悪魔が目を覚ます。この間は夜更かしした上に歯も磨かずに寝てやった。よ、王子。どうだ、かなりのワルだろう。なんたってワルの中のワル、悪魔の王子だからな。昨日なんて朝寝坊してまた歯も磨かずこくおる。